動かってね、あれ言っても動かないんだからやっぱり。っていうかね、でさ、今日お墓でさ、現代的なさ、すごい泣かないんだからさ、それはすごい。人に吠えたことない。犬にも吠えたことない。氷を2つ入れましょう。